さあ、どうも渡辺です。現在ね、近鉄の名古屋駅に来てます。ここから何に乗るかっていうとね、ここからも2駅で終点の列車があるんですね。その名も近鉄名古屋線の準急名古屋始発富吉行きという列車ですね。では早速中に入っていきましょう。時刻表で見てみると、この普通富吉っていう枠には乗ってなくて、この準急近鉄四日市、ここに、富吉行きがいくつかありますね。 1,2,3,4 1日9本あるのかな。朝と、夜に、ね、固まって存在します。こんな感じで準急が名古屋から結構たくさん通過していって、蟹江富吉とね、2駅で終点ってなってますね。運賃表で見てみると、富吉までが300円区間ですね。この近鉄線の、ね、時刻表も方面別というよりかは種別ごとになっているのが、ね、また珍しいですね。でこれからこの10時6分発に乗っていきます。まあ、富吉っていうのは、ね、どうやら車両基地があるみたいなんで、まあ、その入出庫のための列車だとは思うんですけど、このラッシュが終わった、ね、10時台で、ね、乗る人はどんくらいいるんだろう。で表示されてますね、10時6分の準急富吉、停車駅蟹江っていうシンプルですね。あ、でも近鉄の名古屋駅はやっぱりホームがね、いっぱいあって活気がありますよね。さあ、じゃあここに止まってますね。準急富吉と、いやいや、やっぱそうですよね、全然乗ってませんね。まず10時1分発の急行松阪行きは向こうから発車していくんで、まあ、大抵の人はね、あれに乗ればいいでしょう。で終点の富吉に到着しました。で降りたのは5人ぐらいで、ですぐにね、扉が閉まって車庫に帰っていくんですね。いやでもそこにね、奥に回送が止まってたり、結構ね、いろんな車両を見れますね。とりあえず外に出てみますか。改札に外に出てみました。おお、富吉列車区っていうね、入り口がすぐありますけど、門の手前は一般人が入って大丈夫なところでしょう。いろいろな車両が見れては楽しいですね、これ、こっから見るだけでも。こんな感じで、今回の準急富吉行きは、おそらくね、回送にするやつを、営業にしてるんだと思うんですけど、なんで各駅停車じゃないかっていうと、多分ね、まあ、本当にもともと回送にする予定のやつなんで、回送と同じぐらいの速度で走り抜けられる種別ってことで、準急にしたんじゃないかなと思います。富吉もね、急行は止まらないけど、準急は止まるってことなんで、最大限早くするには、準急富吉行きにすると。まあ、そうすることで、まあ、労働時間だとかの短縮にもね、一応なるんじゃないかなと思います。人はそんなに乗ることは想定されてないでしょうからね。駅はこんな感じですね。なんだこれ、駅の上がマンションみたいになってるけど、マンションなのかな、それか社員寮とかなのかな。車窓でね、
JR の関西線と並走してましたけど、近鉄と関西線って結構ずっと並走してるんですけど、まあ、JR でいう八田駅のところで分岐してまた弥富駅で合流するんですけど、そのね、近鉄と JR がちょっと離れてる区間が今回停車した蟹江と富吉なんで、まあそういった意味でもね、近鉄じゃないと一応来れないエリアはこの周辺なんで、そういった意味でね、富吉駅っていうのもね、重要な存在なんじゃないかなとは思います。ちなみにここから近い関西線の駅が AY 駅っていうところで、まあ、歩いて15分ぐらいで行けるみたいなんで、ちょうどね、あと17分後にね、名古屋駅があるんで、それで戻って並走しながら戻るっていうのはね、楽しそうなんで、やってみますか。ではね、AY 駅たどり着きました。結構ね、ステンドグラスみたいな感じのおしゃれな駅舎なんですけど、割とこじんまりした感じの駅でしょう。のどかですね、ほんと。こう名古屋駅からね、電車でまあ20分も行かないぐらいのところだと思うんですけど、こう屋根のない跨線橋を渡って反対のホームに行くっていうのがね、なかなか大都市だとないとは思うんですけど、それができるのが AY 駅ですね。さあ、ではね、関西線を終点名古屋で下車しました。こういった感じでね、この並走してる区間をただ乗るだけでもね、結構楽しいですよね。では、ね、とりあえずこんな感じでこの近鉄の2駅で終点動画は以上になりますので、次の動画もよろしくお願いします。ではどうもありがとうございました。